まあ、先ほどはですね、直接結ぶ結び方ですね、ルアーに対して、まあ、リングを使ってスプリットリングで、まあ、ルアーをですね接続される場合もあると思います。その時ですね、結構スリーブですね、こういったスリーブというものがあるんですね、ダブルスリーブあるんですけども、これを使って、結ぶ場合も結束する場合もあります。ちょっとそれをちょっと行いますね。このスリーブはちょっと小さい穴になってるんですね。穴になってますから、ここにやっぱ通しやすいようにリーダーの先を斜めにカットしてるんです。これ尖らせるわけですよね。尖らせることによってここに入れやすいですので、ですね、こういう状態になります。通ってる状態になってますね。こうスリーブですね。このスリーブを通して、まあ、これ直接ルアーの合いになりますけど、これが、まあ、リングとかでもいいわけですね。溶接リング、その溶接リングとかにリングに通すときは、まあ、こう、まあ、1回通して2回通してですね、こう、まあ、2回ですね、もう1回こうくぐらせますよね。もう1回くぐらせて、もう1回くぐらせた状態で、この中に入れます。スリーブ通してみます。こうですね、きちんとこう対角線上にですね、なるように状態でずっと行っていきます。このスリーブがあまりその二重になったところに触れないようにですね、状態で。この状態でグッとプレスします。イメージ的には、ですね、このスリーブの端々を潰さないようにですね、まあ、ちょっと余白が開くようにネクタイのようなイメージですね。蝶ネクタイのような形のイメージですね。ちょっと小さいので見にくいかもしれません。こういった感じでしています。まあ、これで、まあ、抜けないんですね。これをこのまま切って、よくですね、このまま、まあ、スリーブを2個通してこう2個垂れられる方がいるんですけど、この終わった跡が肝心で、ここをやっぱりですね、この余った部分をこうハーフイッチで必ず折り返してください。まあ、1、2回でも、これ今 4回ですね、繰り返して。最後の2回ですね。こういった状態で、まあ、余ってますが、最後焼かれてもいいです、まあ、このままでも大丈夫です。しかもこの状態で、まあ、止めない状態でこう切ってこうするんですよね。この状態が最も危ないですよね。まあ、抜ける恐れもあるんですけど、一人で釣りされてる時だったらいいと思うんですけど、もし他の人と、まあ、
人4人5人と閉じされてると絡まったりするとかですね。 PI がですねこの隙間にこう入るんですよね。ストンとこうここにこう入る場合なんですね。スリーブライドこう結んどけばここに入ることはないからですね、他の人のラインを傷つけることになってしまうんですから、このスリーブを使われるときは必ずですね折り返してここに他の人のラインが入らないように、それで切れるといったことも、ありますので、他の人のラインを守るためにもスリーブを使われるときはですね必ずこうの部分をハーフヒッツで折り返して他の人のラインが入らないようにですね行った方がいいと思います。いろいろその違う釣りでいろんな結び方がやっぱりあるわけですよね。その時に、そのリーダーの弱点はどこなのかということをですね、ずっとその3年間ぐらいかけてしっかりこの、パワーリーダーはですねカーボナイロンも、フロロカーボンもやってきました。溶接リングだったりこういうルアーのアイっていうのは非常にその硬いものなんですよね。ここに結ぶことというのはもうリーダーを傷つけるということに近いという考え方をされた方がいいわけなんですね。スナップであってもですね、素材自体は、ショックリーダーより硬いものになりますから、ショックリーダーに求められるものは魚とこう引っ張り合いをして、より強いものというものの方が引っ張ってきないものというのが理想なんです。もともとはですね。ただ結ぶことによって横からの力ですね、ショックリーダーに対して横から力が必然とかかります。もうこれは結び目を一回こうして通して結ぶだけでも必ず横からの圧力がかかるんですね。リーダーに対してこの横からの圧力に横の力ですね、これはスレとかこういういろんなものを使ったパーツとかで必ずそのリーダーに対して横からかかる圧力をいかにその職リーダーを傷つけずですね耐えるかというテストをこうです、ね、ずっと行ってきてですね、今現在ですねこの種類非常に強いものですね。従来のものよりもはるかに、強くなっております。そういった面でもですね、いろんな結び方に対して対応ができるようにですね、今回はこのパワーリーダーカーボナイロットですね、カーボナイロットフルカーボンどちらもあります。いろんなこう、まあ今回はあくまでもまあちょっとした結び方のまあ参考なんですけども、もしできればやってみてください。